大丈夫ですよ。キュウリはお肌にいいですから。ベイル、パレット、ピース、ビッグパトラ、ベイル、ピース。メゾン、メゾン。キュウリの出番ですね。私、キュウリ、キュウリ、キュウリ。キュウリ植えてもいいですか？